はい、では続いてパターンの2ですね、見ていきましょう。はい、でパターンの2なんですけど、2α と書いてますっていうのは、点 A 点 B をね、通る直線っていう考え方が毎日2通り考えることができるんで、まあ、α と β 両方見ていきたいかなと思いますね。はい、ではまず、パターンの形見ていくためにまず図を書きます。点 A と点 B を通る直線をまず書きますね。はい、でこの直線を求めたいので、この直線上に求めたい点 P を取ります。はい、点 P はここでもいいし、ここでもいいし、ここでもいい、どこでもいいですね。どこでもいけちゃいます。で、まあ XY があると、見ますね。で、同じように、どこにあるかわからないですね、点 O を取りまして、で OB ベクトル、これを目指しましょう。はい、で、O から P に行きたかったら、O から A に行って A から P に行けばいいですね。これはまあさっきの、パターンの意思と似てます。じゃあ式にすると、 O から B に行きたければイコール O から A に行って、で A から B に行けばいい。はい、いいですか。で、同じようにですね、はい、この AP が使えないわけです。さっきと同じで、この P が使えないので、AP の代わりになるものは何かって考えると、AB ベクトルですね。AB ベクトルと AP ベクトルは同じ方向を向いてますので、またこれは平行ですよと。AP ベクトルと AB ベクトルは平行ですね。はい。ということで、この AB ベクトルを代わりに使ってあげることができるので、OA ベクトルプラス、AB ベクトルに変えるんですが、当然これ平行で長さが違うので、またこれ文字を使って T 倍という形に仕上げればいいですね。はい。ということで、ね、これで表すことができました。O から B に行きたければ、O から A に行って、で、AB ベクトルの実数倍、TAB ベクトルという形ですね。はい。これがまた答えになります。で、この形でもちろん、答えなんですが、じゃあパターンの2つ目って何かっていうと、先にちょっとこの今作ったものをですね、パターンの2になる同じような考え方を、しておくと、この AB ベクトルっていうのは、視点変更してあげると、後ろに行く前です。OB 引く OA。っていう風に、視点を O に変えてあげて、式をね、変えることができるので、はい、すなわちこの式は、OA プラス T 倍の OB 引く OA。ってことは、OA プラス、TOB ですね。マイナス OA なんで、はい。OA の前の係数が1と、で、マイナス T があるので、1-TOA プラス TOB というふうに直すこともできます。すなわち、これも同じ、直線を表す、方程式なわけですね。で、これは、いわゆる過去に習ったね、t 対 1-t に内分している、式と全く同じ形になっているので、1-t と t を使ったんですね。この、式は、直線を表す、式になっている。イコール内分も同じ式になっているっていう、このね、リンクをちょっと覚えててほしいなと思います。まあ、これを直線的に作るのが、まあ、パターン2やと思ってもらって、いきますね。まあ、パターン 2β ですね。2β だと思ってもらっていきましょう。はい、同じように A と B を取って、で、P を取ります。で、O から P に向かう、この OP を作る方法なんですが、ここの A と AB の間をですね、点 P が T 対 1-t に内分していると、初めから考えればいいですね。まあ、当然今内分って言いましたが、外に t 対 1-t に外分という考え方もできるので、まあ、その図を取ってくれてもいいとは思うんですが、まあ、多分初めにこれ作るときに、そうするとややこしい。外分の方を作るとややこしいと思うので、まあ、そちらの方はやめときましょう。まあ、そうするとですね、OA ベクトルと OB ベクトルを用いて、この OB ベクトルをね、t 対 1-t に、内分しているということで、表すことができるんですね。
まあ、直接的にこの P ベクトルは1引く T 倍の OA、はい、プラス T 倍の OB という形で、まあ、すぐにね、そこを表すことができるという感じです。まあ、ちょっとだからどちらでも答え、アルファの方で作ってくれても答えだし、ベータの方で作ってくれても答えと、いうことですね。いいですか。この形でも、答えなわけです。ここの OA プラス TAB でも答えだし、で、まあ、式変形をしました。この形、すなわち、この形ですね。これでも OK だというふうに見ておいてください。はい、ということで実際これを、見ていく問題をですね、一緒にやっていきましょう。まあ、用意した問題は今回簡単なんですけどね。はい、じゃあやっていきますね。1番の方、いきましょう。A の、座標が1、3で、B の座標が2、2ですね。はい、これの、直線の方程式。で、まあ、一旦 AB ベクトルを求めっていうふうに書いてあるので、これはすなわちパターンの α の方をね、誘導しております。まあ、なので、一応それに乗っかっておきましょうか。AB ベクトルっていうのは、OB-OA です。はい、なので、座標が2、2ということは、OB ベクトルは正分そのままなので、2、2、1、3。すなわち1マイナス1ということで AB ベクトルがまず、1マイナス1を出すことができました。はい。で、直線の方程式 OB ベクトルは O から A に行って、はい。で、T 倍の A から B ですね。はい。AB ベクトルと形にできます。はい、なんで、成分表示にすると、OB ベクトルは、XY ですね。OA ベクトルは1、3。で、T 倍の AB ベクトル、今求めた1マイナス1なので、1マイナス1。はい、これを媒介変数表示で表すと、1たす t、3引く t という形になりますね。すなわち、x が1たす t、まあ、t たす t にしておきましょうか。で、y イコールマイナス t たす3という形になるんで、はい、t イコールね、形にします。t イコール x 引く1。はい、これを y の方に代入してあげると、y はマイナスの、で、t が x 引く1ですね。x 引く1が入ります。で、プラス3と。はい、でもね、点 AB を通る直線のね、媒介変数表示、あ、じゃないね、ベクトル方程式を作ってあげて、で、正分表示がされている場合は、媒介変数にの形にね、持っていってあげて、求めることができると。はい、いう形ですね。はい、ではですね、パターン3も、いってしまいましょう。はい。パターンの3。まあ、直線の、ベクトル方程式はここまでです。この次から円のベクトル方程式に、突入していきますね。はい。点 A を通り、方向ベクトル、D ベクトルに、垂直な直線。ということで、まあ、ここ、実は D ベクトルって書いてあるんですが、これね、まあ、問題では、この垂直な直線っていう問題の時の、いわゆる与えられているベクトル、まあ、方向ベクトルなんですけど、まあ、その方向ベクトルは N と表されていることが多いですね。まあ、これは性質上 D でもなくて、まあ、D は平行の時の問題になりやすくて、ね、垂直の時は N という形になりやすいです。はい。まあまあ、どちらでもですね、結局平行の時と垂直の時 のパターンで両方覚えておいてほしいんで、そこまで気にしなくてもいいんですけどね。はい。ではですね、図書いていきましょう。点 A を通り、この A ですね。A を通り、方向ベクトル、今回は D なので D にしておきますよ。この D ベクトルに垂直な直線っていうことなので、パターンの位置では平行だからこういう線を入れてたのに対して、D ベクトルに A を通ってこう垂直じゃないといけないってことですね。はい。あ、90度になってる。はい、これが目指すべき直線なわけです。じゃあ、この場合どうするかっていうと、ここにですね、点 P を取ってあげますね。もちろん求めたり、図形上に点 P を取る。
で、ここがポイントで、さっきまではね、この OP ベクトル表せばいいっていうことだったんで、OP をね、計算してました。図も表してました。でも、流れでですね、一番初めのそのフローチャートの方で、OP ベクトルを表す、もしくは、OP を用いて立式するっていうのも、まあ、認められますよと。作り方の一つとしてありますよっていうことを言ってるように、実はこの垂直の時ではですね、OP を表すんではなくて、このもしくはの方、OP を用いて式作ると、いう方を流れでやっていきます。なんでかっていうと、まあ、作れないんですよね、基本的に。OP ベクトルイコールは作れないんですよ。はい。なんで、どうするかっていうと、O から B っていうのがちょっとわからないので、まず一旦 A から B っていうのを作ってみます。はい。この A から B っていうのを、作ったときに、取り出したときにですね、どうすればいいのかっていうと、ベクトルではですね、まあ、先生はもう口を酸っぱくして言ってるんですが、垂直見たら、基本的にも内積0っていうのを使うしかないんですよ。はい。もう垂直見たときに内積ゼロを計算上使わないでして、もう多分 100% ないので、絶対にも内積ゼロを使うんですね。まあもちろん、それがメインと、メインの解放として、なるときもあれば、まあ途中の部分でですね、内積ゼロを経由していろいろ考えていくっていうこともあるんですけど、うん。はい。なんで今回ね、AP ベクトルと D ベクトルは垂直なんです。ってことは内積ゼロです。だから、AB と B ベクトルの内積が0。ということで、一旦、これが答えです。すごい、簡略化されてるっていうかね、あっさりしてますけど、もうこれが一応ベクトル方程式で、これ直線表してます。すでにこれがね。はい、すごい気持ち悪いんですよね。で、上で言ったのに、OB っていう形になってないじゃないかと、いうふうに思う人もいると思いますが、まあ、その場合は、地点変更を利用してあげてね、OB から OA を引いてあげて、後ろに行く前すると。で、D ベクトルの内積が0っていう形にしてあげたらもちろん OK ですね。まあ、どちらでも正解です。上の方でも正解ですし、下の方でも正解ですね。うん。はい。じゃあ実際これを使って問題を見てみましょう。はい。定義の通り N ベクトルに垂直な直線を求めなさいということで、もうまさに同じ問題ですね。A を通って、やっぱり N ベクトルになってますよね。D ベクトルとなって。はい。ということで、結論の方式いきましょう。AP ベクトルと N ベクトルの内積したら0だよと。はい。で、AP ベクトルは P-A ですね。X から1引いたもの、Y から2引いたものです。いいでしょうか。一応書いてみましょうね。AP は OP-OA。で、OP が XY-OA が1、2。ってことは、AP は X-1、Y-2 です。はい。ということで、この形になってます。で、その AP ベクトルと N ベクトル、1-2 との内積が0だよっていう形。まあ、こういう形になるんですが、まあ、一般的にですね、実は、正分の内積のこの計算っていうのが、この X1-2 と 1-2 って書いて、ちょぼってこうやりたいと思うんですが、極力あまり書かない方がいいっちゃ書かない方がいいですね。これは解答として実際に見たことはないと思うんですよ。この解説書とか見てもね、こういう式っていうのは、書いてるところは見たことないはずです。なんで、書かずにですね、まあメモのようにだけ書いておいてください。だから一気に計算としては、この式なんで、この後は 1×x=1 で、まあ、1×x-1 足す、これマイナス2かな。足すマイナス2倍の y-2 っていうところから、計算を進めてくれればいいですね。はい。で、展開してあげると、x-2y-1 と足す4で、足す3。はい。一般形のね、直線の式の形になってます。いわゆる y イコールの標準形の形ではなくて、一般形の形になってますが、これで直線の式がね、求めることができますよと。はい。まあ、あっさりしてますよね。はい、というような流れですね。はい、これがパターン2、アルファベータの、点 AB をも、求めるね、直線の、ベクトル方程式と、点 A を通って、D ベクトルに垂直なね、ベクトル方程式の、流れでございます。